いつもロペライオショッピングチャンネルをご覧いただきまして誠にありがとうございます。ありがとうございます。あれ、いけてる？あれが、あ、起きましたね。じゃあまたもう一回改めましていきましょう。はい、すいません。ね、ちょっといかんせん初めてのライブ配信なんでね。はい、ちょっと、緊張してありますけど、急に緊張しだしてない？いや、そんなことない。めっちゃ緊張してます。あ、めっちゃ緊張してると。はい。はい、で、改めまして、いつもロペライオショッピングチャンネルをご覧いただきまして、誠にありがとうございます。ありがとうございます。はい。今回ご紹介するお車、アストンマーチンバンキッシュとフェラーリローマの2台になるんですけれども、はい、形式としてはですね、ロペライオショッピングチャンネルで紹介しているような動画をライブ配信で皆様にお伝えするという形になっていますので、はい、まあ、いわゆるライブコマース、はい、そのような形で YouTube のライブ配信を利用させていただいて皆様に紹介するという形になっているわけですね。で、まあ、そもそも、まあ、どうしてこれをやろうかってなったのも、今、ロペライオチャンネルでも、リモート販売、そうです、ね。そして、リモート商談、はい。まあ、いわゆる、まあ、感染対策、はい。ね、あとは緊急事態宣言などもありますので、そういった中、環境の中、お客様が気軽にお問い合わせ、あとはご来店いただかなくても、ご車をご検討いただけるような、そんなね、例えばチャンネルを作りたいということでですね。時代なんですね。時代です。はい。私たちの方でやらせていただきます、はい、なので、まあ、車の仕様ですとか装備に関して、あとはなんかメンテナンスに関して気になるなっていうことがもしありましたら、コメントのチャット欄ですね、 YouTube で言うと右側にあるんですかね、はい、チャット欄にお問い合わせください、はい、でこちら、この車の、最後にですね、特別価格なんかもご紹介しますので、まあ、せっかくご覧いただいてるわけですから、はい、もうライブコマースでこのスペシャルプライス出しますよみたいなことをやりますんで、ぜひこれ買ってもいいんじゃないかという方はこちらのね、電話番号にお問い合わせいただければというふうに、こちらですね、はい、思っております。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ではそれでは、はい、ライブ配信にお届けしますので、安定のね、スペック紹介からですね、はい、安定の形で今回、はい、カンペン持ってきました。ノーカットでいきますからね、よろしくお願いします、はい、こちらですね、はい、2016年モデル、はい、登録が2015年になるんですけれども、はい、アストンマーチンバンキッシュ 5.9 リッター、はい、V12 エンジンですね、うん、最高出力576馬力、うん、最大トルクが 64.2kgm となっております。そうなんです、はい、で今回このバンキッシュをここに持ってきたのも、はい、ちょっと私のね、あの独断と偏見でもあるんですけど、そうですよね、あのバンキッシュをサブチャンネルで収録してたら、まあ、美濃田さんと坂本プロがね、はい、持ってたんです。あのサブチャンネルロペチュー見ていただくと分かるんですけど、でそれを並走する側で僕運転してたんですけど、はい、めちゃくちゃかっこよかったの、うん、オーラが違う、うん、まずは、あとは前ももちろんかっこいいし、当然お尻もかっこいいし、はい、音も素敵だし、乗っててかっこよかったと思います。自分が。そしてロペライオバンキッシュで検索したらやってないじゃんかよ、はい、まあ、以前ワンソクさんとねコラボでやらせていただいたのもあるんですけど、はい、というのもあって、まあ、先日これはねロペライオチャンネル収録したので来週公開をするんですけども、すごい良かったんで、この1号車としてね、ライブコマースの1号車として紹介しようというふうに決めたわけなんですね、はい、これは川久保おすすめ車ってやつです。そうですね、はい、おすすめです。でこちら試車価格、はい、いくらですか。こちらの方が当時3335万円、はいはい、で今の走行距離が、走行距離が7000キロ、約7000キロです、はい、そして現時点でのロペライオ価格が、こちらがですね、車両本体が1880万円、うん、はい、なってるわけです。まあそれでもかなりお買い得感はある。そうですね、だってもう、ね、簡単に言えば半分くらいの。ではいつも通りスタンスでですね、はい、鍵から見ていきましょう。はいはい、バンキッシュの鍵はどんな鍵なのか。じゃあ、この辺でいいですかね。はい。はい。これメインキーというか、普段、あまり僕らプラスチックキーの方を使うんですよ。はい、クリスタルキー。クリスタルキー。はい、鍵です。うん、で、ここの上部の部分にアストンマーチンのロゴが入ってる。ここがちょっとクリスタルになってるから、そうですね。あの今日ライブだから怖いんだけど、万が一落としたりして、そう。かけたらどうしようっていう不安と、たまに落としてかけてる車もあります。あるね、はい、でもバキバキに割れてる車はあんま見たことないね。そうですね、でこれをなくしたりとか、はい、これをもう一個作りたいってなると、はい、単品では注文できないです。2つセットとか、なるほどね、はい、あるあるですね。そういう形でうん十万円、うん十万円、はい、まあ10万円じゃいかないですね。いかないですね。もうちょっといっちゃう感じですよね、はい、はい、そういう鍵になってます、はい、そしてあの僕昔の動画で DB9 ボランティアをレビューしてるときに、アストンの DB9、 これベースは DB9 じゃん、はい、でブレーキの効きが悪いんですよっていう話をしたんです、はい、でこれはブレーキがカーボンブレーキがついてるから、まあ、効きが悪いってことはなかったんですけど、はい、
効きが悪すぎるというとちょっと語弊があるかもしれないんですけど、ちょっとね、思ってたより先で止まるみたいなことがあるんで、はい、余裕を持ってね、ブレーキングしていただいて、ドイツ車とかと比較するとブレーキ幅というか余裕を見てもらって、まあ、全てのことにおいて余裕を見て乗っていただきたい車ですね。そうです。イギリスなんで、はい、英国紳士に乗ってください、はい、ということです、はい。あとはバンキッシュなんで特徴的なのがフロントのバンパーですね。これがもう大きなカーボンパネルになっているわけですね、はい、それに加えてボディもカーボン、はい、ボディもカーボン、はい、そうなんですよ。ここもカーボン、ここもカーボン、ルーフもカーボン、はい、全部カーボンになってるんで、だからぶつけたこすったしてしまうと板金がちょっと難しい、はい、基本はカーボンなんで交換になります、はい、なかなかいいお値段しますんで、はい、車両保険にはしっかり入りましょうと、そうですね、いうことです、はいはい、じゃあちょっとボンネットを開けましょうかね、はい、こっちイギリス車の左側ですね、はい、そうです、はい、ちょっとこういうのぶつけると怖いのでちょっと、そうだね、はい、そうだね、生放送はいかんせんちょっとね緊張するよね、はい、はい、どっちがやりますかみたいな、僕やりましょうか、はい、はい、これボンネットをこれ開けます。そうするとこんなエンジンルームなんですね。多分先にこっちがメイクになるか、そう、はい、ここもカーボンむき出しですよ。だから軽くて基本丈夫なスクリーンになっているんですけど、やっぱりカーボンだからこうやって見るとですねちょっと荒いんですよね、はい、多分映像だと分かりづらいですね、ちょっともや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 デコボコデコボコみたいな形になってる、こんな感じです。でも割と新しいモデルの欧州車だと、これ本当にカーボンなのみたいな感じだったんですけど、はい、まあ、こういうふうにカーボン目が出てる方が僕は好きかもしれない。そうですね、ね、はい、一応色はウルトラマリンブラックと、ウルトラマリンブルーではないです、はい、ブラックです。あとはじゃあちょっと回転してサイドを見てみましょうか、はい、はい、じゃあちょっと運転席側からね、ほら、これ今特にコメントが来てて何か質問とかはないんですよね。質問があればですね、担当の、はい、言ってもらえればもうその場で答えれる部分はやりますね。はい、こうなってます。このサイドがまたかっこいいっすよ。横のサイドのカーボンがまたいいです、僕はね、はい、でここでまあオネスティポイントといいますか、このタイヤ、はい、このタイヤは今山は結構あるんですよ、まあ、7000キロなんでそんなにすり減ってはないんですけど、はい、ちょっと劣化が見れるんで、まあ新車の時に付いてたタイヤの状態なので、うん、そう、もう約6年、そう、6年経ってるんで、はい、走れないってことはないですけど、やっぱ交換をお勧めします。そうですね。タイヤに関しては。はい、で、交換に関しても、安くね、交換できるんで、はいはい、そこは、ご検討の方はですね、担当セールスにご相談いただければお安くできます。でも、ざっくりどうなの？この P0 の20インチ4本交換したら30万円？30万円までいかないと思います。いかないぐらいできる、はい、そうそう、大体20万中旬から後半にかけてっていうところだと思うので、ね、はい、だからお安くやります、はい、で割とうち P0 は結構安くできるよね。できます、ね、はい、ミシュランちょっと高いイメージがあるけど、ミシュランとコンチネンタルはちょっと高いイメージですね。イメージがある、はい、高いって言ってしまうとね、またライブなんでね、危ないですからね、はいはい、ということがこれがサイドになってるわけですね、はい、でそのままぐるっと回して一回リア見てみましょうか、はい、なんかこの回ってる瞬間が、うん、かっこいいね。なんかでもこうやって回ってるのってどう、うん、あ、ショッピングチャンネルでは回してるんですもんね。ショッピングチャンネル回してる、はい、そう、見る機会はあるっちゃあるんですね、うん、そうです。でこれがバンキッシュのリア、はい、もうねこれはかっこいいの一言につきますまあ後ろ好きですからね、お尻大好き、はい、ロペライオチャンネルでも言ってますけど、やっぱスポーツカーはお尻が大事、うん、お尻ちょっと失礼ですね。リアですね。ライブだからね。いや、もうそうですね。リアショットが大事なんですよ。はい。でもね、この間並走シーンで見た瞬間に、まあリアショットもそうだけど、音とこの迫力、うん、オーラがある車ってそうないんですよ。うん、なんか、ランボルギーニってちょっとオラオラ感あったりするじゃん。はい。お、来たな、来たな、みたいな。ありますね。で、フェラーリ、コーンみたいな感じで、はい、ああ、なんかフェラーリ来たなって、はい。アストンはちょっと音が違うんでね。あとレンジにもかけますけど、ちょっと割と英国新車なのに、なんかちょい悪みたいな。そうです、僕も昨日、うん、別のことでこの車走ってるところ、うん、多分待ってたんですけど、はい、ちょっと遠目から来たら、おなんかいいの来たぞみたいな。すごいですよ。で前もかっこいいしね、はい、うん、でトランク開けましょうか、はい、こっちの鍵でも開けますし、はい、ここ押していただいてもいいんですけど、そうだね、ここのボタン、はい、ちょっとじゃあこのメッキのボタンなんですけど、こうします。ちょっとこれね強めに、はい、
これだけます、はい、で注意点だけは後で。そうですね、はい、まあ、トランク自体もこれカーボンになってるんで、まあ、最後クローザーがついてるんでクローザーを使って閉めるようにしましょう、はい、でリアウィングはもうトランクと一緒になってるんで後付けでねリングをつけてるって形ではないです、はい、軽いです、はい、これがトランクスペース。なんで奥行き自体はそんなにはないんですけど、うん、はい、あの多分ここのスペース、うん、横の深さというんですかね。そう、イギリス車は横の深さがねあるの。だからゴルフバッグ2つはちゃんと入ります、はい、ではそれでは次は運転席見てみましょう。はい、はい、そして内装のインテリア、またこれがおしゃれなんですよね。そう、ダッシュパネルとかはやっぱり光に反射してしまうと眩しいんで、はい、やっぱりボディと同色の、まあ、ちょっと根系な色になっていて、はい、でシート自体は、まあ、ベージュ茶系のね、茶系のキャメルとか入って、はい、レザーになってます。でバンキッシュといえばやっぱりこのサイドのところにねステッチが入って、はい、ちょっと蛇の鱗のような感じもするんですけど、はい、であとはオプションのこれはステアリングが177ですかね、はい、あ、そうですね、はい、177のステアリングなんで、はい、ちょっと形状が違う、はい、じゃあ英国紳士かっこよく乗ってもらっていいですか。失礼します。失礼します。かっこよくね、英国紳士だからな。一発でお願いね。はい、はい、ボンジュー？あ、違いましたね。はい、失礼しました。ちょっと生だからこれ。はい。フランス語になっちゃった。はい。そして、はい、鍵を一回ちょっとカメラさんに見せてもらって、はい、これですね。はい。はい、この向きで。はい。こういう感じですね。やっぱそうだよね。はい。これがマフラーを。はい。はい。じゃあ。続いてですね、ライトチェックに入ります。じゃあ、はい、私の方で乗らせていただきます。はい、これが正面。またね、雰囲気が変わるんですよ。はい、はい、ではじゃあ、スモールいきます。スモール、はい、こんな感じです。スモールはね、上なんですよ、意外と。はい、じゃあ、続いてちょっと眉間にシワやってる感じ。ロービーム、はい、ロー、はい、はい、うん。じゃあ次ハイビームいきますね、はい、こういう感じです。で、ウインカーいきます。うん、いいね。ハザードです。はい、で、本一応皆さんちょっとここちょっと音がうるさいかもしれないんですけど、はい、ちょっと一応やります。はい、お、うん、あ、ごめんなさい。うん、本やめてほしかったらコメントください。はい、はい、で後ろに行きましょう。はい、はい、ではブレーキ、まずブレーキいきます、はい、うん、いい。ライトオンします。もう一回ブレーキです。かっこいいじゃない、はい、ウィンカーです。いいね、シーケンシャルにはなってないですね、うん、ハザードです。はいはい、バック入れます。最後リアフォグです。はい、リアフォグはセンターではなくてテールランプのね中央についているという形です。はい、ちょっとさ、そのままドア開けて、このドア開けるとまたかっこいいんじゃない、後ろから見る感じも、はい、こういう感じで、ね、どうですかこのバンキッシュならでは、アストンマーチンならではのこのね、なんかやっぱエンブレムにちょっと近い感じがすると思うんだよね。うん、 OK です。じゃあお待ちかねのマフラーオンチェックいきましょう。はい、じゃあいいですよ。いいですか、はい、じゃあいきます。やべえよ、もう一回聞きたいですか。で、ちょっとメーターパネルも取るんで。あ、はい、すごいな、やっぱ V12 6リッターのこのエンジン音、白米がぶっ飛んだよ今、おかずも飛んでったよ今ので。じゃあもう一回行きます。いいですか。はい、はい、行きます。はい、聞く、いい音です、たまらん、聞くね。 OK よ、はい、
じゃあターンテーブル前に戻しましょう。アストンの中でバンキッシュが何番目に好きかと。はい。ああ。でもね、これバンキッシュっていうモデルはこの DB9 ベースのモデルなんですよね。はい。で、DB7 ベースのモデルは V12 バンキッシュ。はい。で、DB11 に関してはまだバンキッシュって出てない。出てないですね。出てないんですよね。はい。で、このバンキッシュ、DB11 ベースのバンキッシュが出る前は DBS というモデルだったんで、はい、バンキッシュってやっぱ特別なね、ちょっと存在。そうですね。もともとこれも2012年から18年であって、うん、その前に2007年とかにこのバンキッシュってまたあったんですけど。ありましたね。はい。ちょっと特別なモデルを多分意味してると思うんですよね。そう。はい、だから、アストンマーチンの中で僕は DB11、はい、DB11 はさ、あんまりこういうこと言っちゃあれかもしれないですけどさ、割とメルセデス製じゃないですか。うん、そうです ね。だからウィンカーレバー取っても、部品取っても、パーツ取っても、メルセデスと一緒なんですよ。はい。で、これは、まあ、古き良き、もう、ジャガー、ランドローバーと同じようなパーツをそのまんま使ってるんで、はい、やっぱもうイギリスで作られてる感があるんで、はいはい、僕はこのね、バンキッシュっていうモデルは、今出てる現行モデルなんかよりも、割と、とんがってて好き。うんうん、だから何番目で言われると多分ね、何番かどうかはちょっと何とも言えないですけど、ベスト3には確実入る。まあそうですね。そう。イギリス的のは自分としてはものすごく欲しい。はい。僕も、その DB11 だったりとかっていうのは、正直乗りやすいんですよ。乗りやすいね。はい。だからそれはそれでいいんですけど、アストンらしさっていうところで考えると、このバンキッシュ、DB9、あとまた V8 バンテージとか、あっちの方が面白いんじゃないかなっていうのは個人的には思います。そうなんです。はい。じゃあ何番目ぐらいですか。いやー、もうここに出てる感じです。2番。2番。1番は何？1番何じゃん。1番はまだ言えない。それは、はい、言えない。言えないです。はい。ではですね、お待ちかね。お待たせしました。お待たせしすぎたのかもしれません。はい。特別価格のご案内です。はい。現時点での価格、2015年登録の2016年モデル、はい、アストンマーチンバンキッシュタッチトロニック3、はい、走行距離が7000キロ、はい、で店頭プライスが1880万円です。はい。いくらにしてくれるのかな。はい、はい、ちょっと打ち合わせとは違う言葉を言ったんでですね非常にやりづらかったんですけどもこのライブコマースをご覧いただいた方限定というわけではないんですけども、はい、本日、今日から50万円引きです。お !50 ってやってこれ10になっちゃいましたけど、50万円引きの1830万円が車両価格でご案内させていただきます。はい、なるほど。はい。ってことは、初費用合わせても、多分今1880万円、はい、で考えれば、初費用サービスしてもらってる。まあそんな感じですよね。はい、初費用と法定費用と。そうですね。まああとはそこそこ整備もできちゃう感じですよね。はい、で、まあ皆さんちょっと気になるところで、維持費結構かかるんじゃないかとか、整備費用どれだけかかるのっていうのもあるんですけど、こちらの車に関しては、ちょっとメモ見てもらっていいですか。はい、整備記録簿の履歴が正規ディーラーでちゃんとしっかり残ってるんですよね。そうですね。一応、はい、直近で言うと、令和2年10月。令和2年10月、はい、走行距離で言うと6400。40キロ。あの、約プラス1000キロですね。はい。はい、で、その前が平成30年。はい。で、平成28年。はい。定期的にメンテナンスをやっているお車になります。はい、です。はい。ね。だから、この記録簿を見ていただいても分かる通り、そんなにね、メンテナンスでディーラーさんに何回か入ってるわけではなく、そうですね。ね。だから定期点検で入庫してる履歴があるっていうぐらいなんで、はい、だから、言うては壊れないとは言い切れませんけど、うん、はい、まあそんなに維持費気にされるほどかからないんじゃないのかなというところあります。はい、で、燃費がどれくらいですか、これ。燃費で言うと、約、はい、まあカタログ値とかにもよるんですけど、はい、6.9。6.9 ぐらい。はい。なるほど。という形になってるんで。はい、で、うん、まあウィークポイントでもないんですけど、はい、正直に言うと、その部品自体、はい、日本国内にないケースがあったりするんで、うん、本国発注とか、そういうことがあるケースは、他のメーカーさんに比べると多いかなと。確かにね、はい、基本的には部品が半合発注なんでね、はい、あと、ロペライオのファクトリーの工場でも、はい、アストンマーチンは特にしているメカニックがね、いますんで、いますね、はい、もう専門のメカニックいますので、はい、ご心配なさらずにという形です、はい、ぜひご相談ください、はい、で私がね、ロペライチャンネルで撮影した時に唯一この車のダメだったところは給油したんですよ、はい、まあ、ちょっとコツがあるのかもしれないですけど、給油するとウィーンクチッウィーンクチッウィーンクチッって
何回も何回も止まるの。はい、なんかちょっとこれこういう感じかな、いやこうかなとかってちょっと話したらいいとかってあるみたいなんですけど、ね、300円に1回ぐらい止まってたんで、はい、メーターが、はい、これが唯一ね、かっこ悪かったな。なるほど。ここまで英国紳士でさ、パリッと決まってるのにさ、急のとこだけカチッ、あ、ごめんね、ごめんね、ちょっと待ってねみたいな感じになっちゃう。だからちょっと微妙だったなと。まあ、給油口が上を向いてますからね。そうそう、はい、だからそこはちょっとうまくね、やりながら、はい、あとちょっとセリフじゃなくて店員さんにやってもらうとかね、はい、していただくとまあいいのかもしれません。はい、どうですか皆さん、買う買うありませんか？さすがにないですかね買いますっていうのは、はい、お問い合わせのね、電話070の電話がありますので、はい、恥ずかしければこっちに電話してもらえれば。そうですね、はい、今たくさん鳴ってるかな。鳴ってないですね。 あれれれ、はい、はい、ということでございます、はい、ということでですね、今回はアストンマーチンのバンキッシュをインプレッションをさせていただきましたけども、はい、この後ちょっと少しね、休憩とフリートークを挟みまして、はい、フェラーリローマ登場しますんで、はい、ローマをご紹介いたします。これは広告にまだ出てない。出てもないです、ね、ここで先行公開ということで、はい、目玉車両でご用意しましたので、そうです、こちらも合わせてご覧ください。はい、大体10分後ぐらいですかね。そうですね、ちょっと、はい、水分補給取らせていただいて。そう、水分補給して、皆さんもトイレ行ってね、はい、はい、あとね、口座の確認もしていただいてね。そうだね、口座の確認と実印の用意もしていただいて、はい、お待ちいただければと思います。はい、それではじゃあ一旦今回を締めさせていただきます。はい、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ということでね、はい、今車の入れ替えで準備中になりますので、はいはい、まあ、ちょっとね、チャットでいただいた質問ですとか、そういったものにね、そうですね、やりながらコメント見れなかったです。いやでもね、コメントたくさん入ってて嬉しいね。はい、よくね、インスタグラムとかでね、見るアイコンの方とか、あ、なんか見ていただいて嬉しいなというふうに思います。ありがとうございます。ありがとうございます。あとこのね、コーヒー貴族先生とかもね、よくね、コーヒーね、いただいたりとかね。あ、先日いただきました。ありがとうございます。いただいたりとかね。ありがとうございます。はい、で、特にね、今回ちょっと第1回ってこともあるので、それからね、ちょっとまたいろいろやっていきたいなと思いますし、はいはい、皆さんの方でも、本当にオペラ用の車見たいんだけど、うん、ちょっと行けないなぁ、みたいな、こんな状況だし、はい、この車、ちょっとやってもらえませんか、みたいなものがあれば、リクエストリクエストあれば、リクエストでライブ配信でチャットもやらせていただきますし、ちょっと逆に今は喋んない方がいいですかね。そうですね、これ今ローマの音ですよ。はい、いい音してるわ、やっぱり。こうやって入れてるところもね、ちょっと見せちゃってもいいかもしれないですね。見せちゃっていいんですかね。でもいいね。おーおー、ぶつけないでくれよっていう、ね、こういうのもね、リアルタイムで今運動してるんで、はい、なかなか、はい、ドキドキハラハラですよ。そうですね。あとはやっぱ例えば何が来てるんですか。ああ、やっぱガソリンは輸入車あるあるですね。でうちのヒザとこも言ってたけど、やっぱガソリンはね、コルベットもなかなかカチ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 って入らないとかっていうふうにも言ってたし、はい、そうそう。ああ、レルズの時リアフォグが点灯する時にブレーキランプの点灯パターンを知りたい。ってことは、ああ、じゃあ次ちょっとローマでは、そうですね、はい、やってみます。ああ、変わるんだ。そう、知らなかったね。リアフォグつけて、でブレーキランプ、ブレーキを踏むっていうことですね。ああ、わかりました。そういうのもある、はい、あとなんか細かいヒンジがどうなってるか知りたい。あ、ヒンジ、はい、あ、じゃあ次ローマはヒンジをね、ちょっと多分初物なんで僕らも、そうだね、はい、初物です。細かく見ていく。ローマもね、入ってくるってことはね、本当に買ってるんですよ。そうですね、委託じゃないですから、ね、はい、買い取ってますんで、うん、あとはですね、坂本プロに買ってもらおうとかですね。坂本プロ、そうです、坂本プロ、じゃあそろそろ行きますか。あ、アストンは DB11 が最高です。あ、カッシーさんどうもありがとうございます、いつもね、はい、DB11、 あ、さっきでも僕 DB11 じゃなくてバンキッシュって言ってたけど、 DB11 が最高です。あ、なんか意外だったな。メルセデスとなんか相性の問題で、はい、なんか DB11 がんっていう、で DBX はんでも DB11 はん、あ、確かにっていうところもあったりもするんでしょうね、はい、いやでも、あ、いいね。でもこれ見てる限り私のお客様もね、ちゃんといらっしゃって、皆さんのお客様も見ていただいてるんで、いやいや嬉しい限りですよ、はい、本当に粗相のないようにね、させていただいて、大丈夫でしたでしょうか。本当にね、生放送はちょっと緊張します、はい、行っていいのかってすごく迷うタイミングがあるんですよね。
うんうん、はい、今のところ我慢してます。あ、そう、はい、ちなみにどんなことを言っていいか迷ったの？いや、それは言えない。それは言えない。はい、そうだよね、はい。それ言っちゃったらしょうがないもんね。はい、で、そろそろローマがちょっと準備ができそうなんで、ちょっとスタンバイしましょうかね。はい。わ、はい、かりました。ローマすごいね。ローマ。ローマの休日っていう感じですかね。明日からはね。そうですね。明日から休み。皆さん明日？そうです。明日は土曜日ですからね。あ、じゃあもうもしかしたら明日見に来よう、うん。そうですね。いう方もいると思うんですけど、はい、ここで購入意思をいただきたいと。そうです。あ、それにアストマチン大丈夫ですか？ライブコマさんで一応買うっていう形でね。電話も入ってきてないみたいなんでね。はい、え、まあそんなに最初からうまくはいかないよと、はい、いうことですね。でもですね、まあ、売りたいっていうのもあるんですけど、はい、売るのを目的としてるよりも、やっぱりこうやって車を紹介してますよっていうのを、ね、はい、そうですね、もっと皆さんに知っていただきたいなと思いますし、はい、それが私たちの、ね、企業努力でもあり、企業の方向性、はい、方針でもありますので、はい、そうです、ね、これもね、ロペライチャンネルやったのと一緒で、はい、なんか面白いことやってんな、こちらみたいな。そうそうだね。はい。はい、見てください。はい、あったかくね、はい。じゃあちょっと準備入ります。お待たせしました。はい。お待たせし続けたのかもしれません。知ってますか？それ最近ハマってるんですか？そんなことないですよ。はい。で、それでは改めまして、はい、2代目です。こちらは、2011年モデル。2011年じゃないですね。2021年モデル。はい、そうです。フェラーリローマのご案内でございます。はい。早速、入ってきました。はい。ロペライオでも初物。はい。はい、実は入ってきたわけなんですね。そうですね。はい。でですね、このライブコマースのために撮っておいたんです。そうです。もしかしたらワンチャンあるんじゃないのかなと思いつつも。はい。でもフェラーリローマってさ、まだね、デリバリーされたばかりで、納車もまだされてない方も多い。初期ロットが今年デリバリーされてて、うん、セカンドロットが来年になると。はいはい、来年ですか。はい。まあそうだよね、なので、もう、まあ実際オーダーしてる人はいらっしゃると思うんですけど、うん、車が届いてないよって。そうですね、はい、だって弊社のお客様もね、フェラーリローマをオーダーされたっていう方、はい、あのガレージハウスの紹介とかでもね、はい、やらせていただきましたし、結構いらっしゃるんですけど、やっぱまだ納期がね、そうです、いかんせんちょっと遅いですよ。なんでワンチャン我慢できずにここでっていうことも何にしも荒川区ってやつね。そうですね、はい、ではいつも通りですね、スペック紹介よろしくお願いします。はい、はい、こちらですね、3.9 リッター、はい、V8 ツインターボエンジンですね、はい、最高出力620馬力、はい、最大トルクが 77.5kgm となっているお車です。620ですか。はい。この形って、はい、クーペじゃん、完全に。これ完全クーペですね。ね。これって何かの後継モデルになってるの？後継というよりかは、はい、ポルトフィーノ。ああ、カリフォルニアの後継モデルのポルトフィーノ。はい。はい、あれで完全なるクーペ版になる形なのかなと。なので、エンジン自体もポルトフィーノと基本一緒です。そうなの、はい、ただ最高出力自体は、20馬力アップしているような形で、あと大きく違うところで言うとミッションが7速から8速にこっちは変わってる。なるほどね。これね、僕ね、本当にまじまじと見るのは初めてなんです。でライブコマースやるんでって言って、さっきちらっとは見たんだけど、はい、正直ね、使い方がよく分かんなかった。恥ずかしいんですけど。一緒です。それだけ思いっきり変わりました。はい。ポルトフィーノと一緒、まあ後継と言われたりするかもしれないけど、はい、内装とかは全然違うよね。違いますね。はい。もう、未来的と。こういう風にフェラーリもなっちゃうんだ。はい。という車ですよね。はい、で、新車価格おいくらですか、こちら。はい。新車価格の方が、これはオプションなしとして、はい、2682万円。ああ、な、約2700万円。そうですね。だから値段、新車価格を考えると488とか、はい、それかあと F8 よりはちょっとやや低めの設定にはなっている。で、この車に関して言うと、うん、オプションが約310万円。なるほど。はい。まあぐらいはついてるお車になります。なるほど。で、そこからまあ諸費用、うんぬんかんぬん合わせると、3200万円ぐらいまでいっちゃうかな。3200、300万ってところですかね。なるほど。それがいくらでご案内できるかっていうのは番組の最後です。はい。では、いつも通りのスタイルでじっくり見ていきましょう。はい。では、鍵からですね。はい。一旦これ失礼します。鍵もようやく変わってくれたようです。はい。ちょっと鍵今2種類僕持ってきました。
お、はい、はい、2種類あるんです、鍵は。これ多分メインキーですね。はい、ちょっと落としそうなんで。あ、そうだ、そうですね。これ1個いいですか。こういう感じです。おお、これじゃん、ま、もうそうです。こうなってるの。え、ちょっとさ、並べてみるとどう、大きさもちょっと大きいのかな。あれ、あ、ちょっとだけ大きい、ちょっとだけ大きいかな。で、いいね、はい、裏がコート、はい、ああ、鍵のレザーロックアンロックだけがあって、レザーになってるんだね、はい、そうです。これガラスなの、クリスタルみたいな感じになってるわけじゃなくて、ではないと思いますね。ああ、はい、僕はこれチョコレートに見えましたけど、はい、すいません、はい。で、もう一個の鍵、すいません、いつもだったらカットしますもう一個の鍵、まあ、どっちがスペアって感じもするんだけど、ね、こういう感じになってるんですね。こっちはコーポレートカラーとかが入ってるんでね、はい、なんかこれ使いたいかな、僕は。こっちスペアで使いたいみたいな感じ。一緒です。で、回すとこう、そうです。あ、ちょっと、あ、一緒か、はい、で、ローマって入ってるね、ローマで、鍵をちょっと開閉してみもらいましょうか。はい、じゃあ開けます。はい、おお、ライトもつくんだね、はい、左でライトつかないよね。はい、 PP 音前からありますよね。 PP 音変わんないね、はい、これは伝統でしょう。で、閉めます。このなんかさ、ウィンカーの光り方がさ、 720S っぽい感じもするね、なんかタメーカー、こうピュッ、確かに大事、ね、そうですね、はい、ラインが。で、この鍵を持ってると、はい、1.5 メーター以内に近づくとロック解除されます。え、そうなの、ちょっとやってみて、はい、本当ですか。じゃあ行きますよ、はい、あ、入ってドアノブを押し込むと開きます、こうやって。あー、はい、これもフェラーリ初かな。ないよね、初めてです、これは。ローマー でこのまま離れると、僕も持ってるからね、僕も離れましょうかね。この離れた状態、うん、で、自動的にロックになる。ロックになる。ただ5分間くらい近くにいると、 こういう感じ。うん、はい、5分間くらいいると、それは無効になるっぽいんですけど。で、あとこれはフロント周りちょっとね、はい、ちょっと初めてなんで。これすごいね、グリルというのかバンパーというのか、このデザインすごいよね。ちょっとこっちのカメラでも横からも映る、これ。このグリルすごいよね。これグリルって言うんですか、バンパー、ね、でもバンパーはこっちっすよね、うん、で、ここにちゃんとコーナーセンサーもついてて、はい、うん、いいな、はい、かっこいいな。あ、こことここだったんだね、ライトがね。よく見ると二眼になってたんだね、はい、いいね。うん、じゃあ待ちかね、エンジンルーム開けてみましょうか。はい、じゃあ開けますね、はい。エンジンルームのご説明になりますと、はい、あの、皆さん口数が少なくなって、はい、僕は黙って見てるだけなんで、はい、ボンネット長っ。おお、すごっ。これさ、やっぱさ、今までフェラーリって言ったらさ、ミドシップでさ、はい、後ろにガラスで見えてたけど、こうやってフロントもミドシップにあるようなエンジンのこのデザインだったり、ね、形してるから、はい、見えないところもちゃんとこういうふうにね、そうですね、赤いヘッドカバーなっていうところがいいし、はい、で、さっきバンキッシュ見たじゃないですか、はい、位置がやっぱ違うんですね。ね、あれ12っていうのもあったけど、はい、あれはもうこんなんでこんなんだったけど、はい、これなんか6気筒ですかみたいな、はい、こっち来てこっちに来てもらう、そう、8気筒入ってるとはちょっと思えないぐらいすごいコンパクトに、そして低重心、はい、そしてミッド、はい、で、僕はここの吸気系の方も目に行くっていうね、です、まあ、これが前とエンジンルームになるわけですね、はい、では回してちょっとね、サイド見てみましょう。はい、はい、こちらがサイドになります。はい、で、サイドでオプション設定になっているのがこのホイール、このダイヤモンドの20インチアルミはオプションです、ね、70万80万円ぐらいのオプション、はい、そしてこのシルバーの、シルバーと言わないんですかね、これはアルミペイントっていうんですか。はい、うん、このブレーキキャリパーも一応これも、オプションのカラーですね。オプションカラー、はい、で、20万円ぐらいですよ。そうです。で、タイヤサイズどうですか。はい、リアから、はい、こちらがですね、285/35/20 285、はい、で、フロントは 245/35/ZR20 という形になっていて、やっぱこのカーボンブレーキがね、これも当たり前の標準でしょ。そうですね、もう標準です。そうなんです。タイヤがミシュランのパイロットスポーツ 4S ですね、うん、そう、はい、で、あとはね、尻尾焼き、はい、これはジャパンスタンダードではなく、オプション、今回はオプションです。なるほどね、はい、これピスタとかはね、標準だったりね、はい、するんですけど、オプション設定、はい、
え、オプションで大体どれくらい ?10 万円ぐらいですかね。これで17万円。17万円、はい、なかなかいい値段。いい値段しますよね。でもこれ後付けするにもできないですからね。そうなんだよね、はい、おっ、アカウントはなんか質問ありますかね。ね、いやでもね、はい、あの嘘でも欲しいって言ってもらえて嬉しいですね。はい、皆さん欲しかったら欲しいって言ってください、はい、欲しいって言うのは別にいいですからね、はい、買うっていう言葉がで、さっき言ってたね、はい、このドア、はい、ドアがこう中に入るタイプになってるってことでね。ちょっと指入れてもらっていいですか。これ挟まれたりしないですか。得意な、はい、いいですか、はい、あ、こういう風になってるんですね。ああ、もう電動で開くんだ。パチッと開きますね。で、これ結構奥まで行きます。多分この辺まで入ってきます。へえ、はい、で、これで開けますね、はい、ね、変わったよね。だからさ、今どのモデルもさ、ドアノブってもう、ね、格納されるじゃん。そうですね、フェラーリもそうなんだ、はい、レクサスしかり、レンジローバーもそうだけど、はい、はい、じゃあ次は後ろですね。回して回して、うん、なんか、なんだこのテールは。このテールがスモークかかったテールだね。はい、テールです。まずマフラーは2本2本で4本出しで、はい、ちょっとね、マフラーのエンドがシャンパンゴールドみたいな感じでちょっと品がある。そうですね、ね、でマフラーの出る角度もね、この平行ではなくて、この、ね、中央側がやっぱりね、外に出てて、はい、外側が、外側が中に入っててっていう感じになってます、はい、うん、であと特徴的なのが多分このテールレンズ。テールレンズね、はい、でこれちょっと鍵開閉してみると、はい、解除します、はい、おお、で閉めると、閉めます、うん、で開けるボタンを2回押すとトランクが開くようになります。お、そんな機能がついたの、フェラーリに。はい、足は多分ついてないと思うんですけど、ちょっとやってみて。足ですか、はい、うん、ついてないです。そうだよね、はい、じゃあ一回トランク開けちゃいますか、はい、こういう感じ。あ、ロックが解除されただけなんだ。いや、今これで浮かび上がり、少し出てきました。あ、そうです、はい、もう出てきました、こういう感じで。お、クロージングサポートは、あ、ついてる、はい、確かにそうだよね。ポルトフィーノとかね、カリフォルニアもついてるもんね、はいはい、あとは多分こっちの部分、ここで、うん、は、お、あ、ここですね、ここでできる。これあと、はい、あれだね、ここってリアウィングになるわけでしょ。あ、そうです、手動で切り替えではなく速度によって、速度によって3段階ぐらいでなるみたいな、はい、この開けた感じはさ、ポルトフィーノだね。そうですね、完全に、はい、うん、で、こういうシートカバー、あ、違う、ボディカバーか、ボディカバー、そう、はい、で、これがトランクなんだけど、トランクがちょっと狭いね。そんな感じしない？狭いですね、これは、ね、さっきの60リッターのスーツケース、はい、ちょっとね、ちょっとそっち側持ってもらってもいい？こっちですか？はい、はい、あー、怖い怖い、はい、あ、入った、はい、入んないかと思った入った。あ、さらにここもちゃんと、いい、こっち側から見てもらうとちゃんとここにね、くぼみがあるんで、これも入る、はい、あ、待って、これシート、これはシート倒せって、つながります。ポルトフィーノ、はい、そうです、おっしゃっていいでしょ。あ、開いてました。あ、ロックが解除されるだけで、はい、バタンって倒すのは手動なんだね、はい、こういう感じです。なるほど、言った形でございます、はい、はい、じゃあトランク閉めましょう。はい、これも優しくね、クロージングサポートを使いながら閉めるよと。はい、 OK です。では続いては運転席をご紹介しますので、テーブルを回してください。箕田さんも一緒に回っております。戻りましたね、はい、気をつけてくださいね、はい、ではちょっと運転席ですね、はい、了解します。じゃあ、どっかさん、いいですか、このメーターパネル、お、うわあ、これいいね、はい、うわー、輝いてる、ローマって文字が。しゃっ、どうぞ。ローマ、これパッと見て、うん、一気に内装変わったなと思いません？すっごい変わった、はい、
なんかキュンね、キュンです。なんか近未来の車になったなみたいな。なったね、はい。これはすごいよ。内装は赤です。ね、日の丸から。これ内装もオプションとしてはどうなの？これやっぱその LED カーボンステアリング入って、はい、あとはですね、ピアノブラックだ、パネルは。一応このレザーの、コックピットインサートとか、はい、あ、レザーがオプションなんだ、はい、そうです、レザーがオプションですね。へえ。でステッチもこのビアンコカラーのスペシャルステッチっていうタイプなんで、後部座席倒すとシートが違う、あのカラーリングが違うんですよ。そうなの？じゃあちょっと倒してみますか。え、そういうのあり？運転席とリアシートのシートが違うっていう。色味あの違くないですか？こっち白がちょっと基調が。本当だ。へえ。すごくいいね、はい。なんかもうメーターパネル、キュンだな。で、美濃さん、かっこよく。イタリア風に乗って。イタリア風ってことはちょっとチャラい系ってことですか？はい、違うな。皆さん、生放送なんで。あ、じゃあ行きます。はい。はい。あ、ここのステップがちょっと幅広ですね。はい、確かにステップ広いね、これね。はい。よいしょ。うわぁ、内装変わったなぁ、これは。すごい。あ、ちょっと私も助手席失礼しますよ。スタートボタン、ここですよ。なんか助手席開けるのにもピーピー言うのかい。しかも、スタートボタン。釣りボタンがないと。これすんな、タッチセンサー、白手大丈夫かな。あ、白手反応するのか。ちょっと一旦触れますね。あ、反応した。おお。センサー聞いた。コーナーセンサー聞いてるわ。ああ。でももう一回切れる。切ると。ああ、もうこのコーナーセンサーが、そこまあしょうがないね、はい、ここであるある。エンジンもかけますか。で、すごいですね、ここに一気にボタンがバーって出てくるんですね。タッチパネル、はい、ちょっといい、ね、ライトスイッチとか。それもタッチパネル。ミラーもそうです。はあ。じゃあちょっとここでエンジンかけちゃっていいですか、うん、お願いします。行かせていただきます。あ、ちょっと待って、はい、僕マフラーの方行くわ。これ使い方むずそうだな。いいですか。はい、いきます。ああ、なるほど。ボンという迫力というよりかは、うん、響いてる感じですね。いいね、すごいな、この内装で。ウィンドウがスイッチがここです。はい。ああ、ワイドスイッチ、はい。あ、でドア開けるボタンがもうここなんだ。ボタンになっちゃった。あ、ボタンですね、はい。へえ。横にトランクとメモリースイッチがあって、あー、シートはパワーシート。これいいですか、一つ言って、はい、今初めて見たかのようなリアクションしてるのは多少プレイは入ってるんですけど、はい、さっきアップルカープレイついてるのかなと思って、はい、携帯つなげたんですよ、はい、そして音楽が勝手にかかったんだけど、はい、すっごいスピーカーの音だったね。そうですよね、めっちゃ良くてびっくりした。え、何これ、オプションのスピーカーとかと思ったんだけど、これ純正だよね、これね。多分純正です。純正です。すごい音いいんで、はい、ちょっとね、 YouTube で配信してるとね、ちょっとバンになっちゃう可能性があるんでできないんですけど、はい、超期待できます、このスピーカーは、はい、これもいいです、はいはい。じゃあ一個一個やっていきましょうか、はい。この左端にここに、ライト関係とサイドミラー、あとコーナーセンサー、アイドリングストップ。うん、アイドリングストップについてましたね、それね。なんでこれを押すとここで調整できますよと。で、ウインカーは、はい、既存のものと一緒です。そうだね、はい、パドルと間違えないようにしたんだよね、はい。で、ちょっとドア一回閉めた方がいいかな、大丈夫かです。なんかここの表示とか別に、あ、そこの表示は多分ここ、あ、これです、パネル、あ、ここがこういう意味で、確かにね、車両オーディオとか出るわけだ、はい、押して閉じる、これで簡単、いいですかね。すごいね、このなんかもうレントゲンみたいな感じじゃん、これ。なんでこのビューマックスっていうところを押すと、うん、うんうん、うわー、ナビすごっ、こんなナビいっちゃう、はい。で、もう一回押すと、はい、値段次第では、値段次第では変わってきます。本当に？マジ？先に言いますか。
もうやめますか。いやいやいや、せっかくだからちょっと値段次第では来ました。あ、なるほど、なるほど。緊張してきた。あ、消えちゃった。あ、すごいね、これ。はい、これが2段式。ああ、ここの反応がいまいち。あ、こうですね。あ、でも手袋してるからじゃなくて、はい、ちょっと気持ち長めに押すと、はい、あ、そういうこと、はい、あ、カチッて言うんだ、はい、なので3画面ですね、3パターンの画面があるような状態。メニューボタンという形ですね。はい。で、ね、前からあるマグネティックのスイッチ。はい。これが、ウェット。お、ここに出るんだ、はい、表示が。コンフォート、スポーツ、レース。そして ESC オフト。全部ここに出ちゃうんですね、代わりに。すごい。はい、でクルーズコントロールがついてます。そんな感じですか。はい、まあ、あとここはシフトゲートになってるわけですね。はい、なのでこれがあれですよね、昔のマニュアル車をイメージした。ああ、もうほんとにシフトゲートだ。はい、バック、オートマチック、マニュアルモード、うん、この L がロペライオンではないですね。そうですね、はい、ローンチコントロールですね。ローンチコントロール、はい、なるほど、びっくりした。レクサスで来るかと思った。そっちだったか。でここがタッチパネルで、設定していくと、ね、全部タッチパネルになってるからね、はい、あ、なんか、はい、はい、ご質問が来ました。はい、はい、助手席ダッシュボードのオプションの液晶です。あ、買うと来てください。あ、買うと来ました。電話していいの。お、マジ。あ、山内さんどうします。あ、あ、電話お待ちしております。はい、はい。はい、はい、じゃあそれまでちょっと一応車両を紹介した方がいいですかね。そうだね、なんかご質問あったりするんですかね。あの、うちの山内、山内って名前言っちゃダメだよ。スタッフで対応するんで。じゃあちょっと電話対応ちょっとお待ちしております、はい、ということですね、はいはい、じゃあちょっと引き、じゃあライトチェックくらいやっちゃっていいですか。はい、はい、ね、これライトオフがないんだろうね、これはね。そうですね、これ、はい、今ロービームオフにしかできないので、はい、うん、はい、でこれが、まあ、オートスモールになってることは今スモールの状態です。でロービームにします。はい、ではハイビームにします。ウィンカーです。ハザードです。ホーンはどうしましょうか。ホーンお願いします。ホーン行きます。はい、OK ですね。じゃあ後ろ行きますか。大丈夫でしょうか。はい、いいですよ。はい、今これはライト後ろどうなってますか。ライトついてるね。あ、ついてる、うん、ちょっと切ることができないのでこのまま行きます。はい、はい、ブレーキ踏みます。はい、ウインカーです。ハザードです。バックに入れます。はい。最後リアフォグです。はい。で、ここでブレーキ踏みます。はい。こういう感じです。これは一緒なんですかね、リアフォグブレーキは。はい。はい。OK ですね。じゃあ、お待ちかねの。じゃあ、マフラー音聞いてみましょうか。エンジンもね、温まってることですし。これはスポーツモードとか、あ、そうか、そこで切り替えられるんですね。はい。はい、じゃあ、今、ニュートラルに入ってますね。どうぞ。はい、いいでしょうか。じゃあ、行きます。もう一回行きますか。あ、はい、今ちょっとこれで今6000回転いかなかったくらいです。はい、以上。はい、あとじゃあメーターパネルも行きましょうか。そうですね、この LED ステアがね、 LED ステアが使ってるからちょっと低めの方がいいかと思います。はい、じゃあ行きます。
ここに、うん、太いような光るような感じです。はい、はい、OK ですかね。いいね。はい、ではターンテーブルをじゃあ私の方で回しましょうかね。皆さんちょっとさ、そのまま一回ライトオンにして。ライトオンですか。そう、ライトオンにしてちょっとね、この光をねちょっと調整して、この色でちょっとやってみたいの。個人的にあの好きなあの温かみのある色。ほらこれまたどうですか。なんか何周でもできるでしょこれ。うわーかっこいいわ。なんかローマの休日って感じですよ。オードリー・ヘップバーン。いいじゃん。はいはい、 OK です。かっこいいな。なんか乗り降りするのもかっこいいね。で今ちょっとお電話いただいたのもあったんで、ちょっとこれが具体的な商談になるっていう可能性がありますので、はい、まあ一旦ねちょっと商談は一旦ここでもう一旦まあストップというか、はい、あの保留というかですね、あの商談できない状態に一回、あ、そういうことキープというような形にさせていただきます。で一応店頭プライスの方が、はい、こちら今広告に出してないのでいくら引きという形ではないんですけども、発表するような感じ、はい、一応なんかちょっと動揺しちゃってるんであれですけど、一応確認していいですか、はい、そうですね、こちらで、はい、すいません、私の方から整理させていただきます。一言いいですか。はい、お高いんでしょそう、さっきそれ言ってほしかったんですよね。こちら違うこと言ってしまったんで、こっちに忘れしました、はい、でこちらが、はい、まあ、2021年式のフェラーリローマ F1DCT になりますね、はい、まあ、もう走行距離はもう限りなく、まあ、新車に近い状況になっておりまして、はい、まあ、オプションがまあ300数十万円ほど入っているモデルでございます、はい、で弊社の店頭プライスですけども、やっぱり3550万円でご案内させていただくという形になっておりますので、はい、ちょっと今ね、お電話本当に入ったんで、はい、相談進めてますけども、そうですね、もしね、これもいいという方いらっしゃったら、もうすぐ納車できますので、はいはい、お問い合わせいただければというふうに思っております。あ、パーキングライトがついてますね。あ、パーキングライト、はい。で、その他何か、あ、これですね、一応燃費は 8.9 という形で、カタログが出てるんですね。はい、まあ、ちょっとすいません、いろいろ。最初だったから、はい、ね、いろいろちょっとね、てんやわんやなところもありましたけれども、はい、ちょっと今後改善して、はいはい、いければというふうに思います。あと何かその他質問事項何かありますかね。大丈夫そうですか。そうですね、多分あの見てる方もどうしたらいいんだろうとか、そうだねあると思うので自分たちが一番ねそれしっかりしなきゃいけないのでちょっとねいろいろ重なって、はい、もう大変失礼しました。これがロペラヨショッピングチャンネル、そう、ショッピングの真実と、はい、はい、おー、もちろんです。ご指名いただけるならば。あ、なんかね、嬉しいね、そういうコメントもね。あ、はい、あの、私でよければもう、ぜひやらせていただきます。担当変えてくれってならないようにね。気をつけないといけません。はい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 。ああ、ええー。おめでとうございます。あ、本当に？え、ちょっと見たいんだけど。あ、へえ。カード決済しようかな。カード決済。え、本当かな。はい、まあでもね、はい、いや本当になんか仮に、ね、あれだとしても、ね、嬉しいお話いただいて、はい、なんかちょっと特典がつけれるかなんか。そうだね。はい、特典をぜひプレゼントさせていただければ、ね、というふうに思います。はい、では、はい、あとも大丈夫ですか。はい。わかりました。はい、ちょっとすいません、いろいろありましたけども、はい、なんとかちょっと2台、車のご案内させていただきました、はい、今後もですね、また第2回、第3回と続けられるようにですね、そうですね、はい、我々もしっかりと準備をした上で、はい、また、ライブ配信させていただきたいと思っております、はい、引き続きこちらのショッピングチャンネル、そして、まあ、メインチャンネルでもありますロペラ用チャンネル、はい、そしてサブチャンネルでもですね、ロペチューンでもですね、いろんなゴルフの話をしようだったり、はい、車とつながる何か、動画をね、はい、配信してますので、こちらもご覧いただければと思います。それでは以上となります。遅い時間までありがとうございます。はい、遅い時間までありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。失礼いたします。